はい、こんばんは。新生伊藤チャンネルです。4月12日金曜日です。はい。はい、そうですね。はい、まずはこちらのアルバムをちょっとね、はい、この前お見せしましたね。じゃん。Welcome to the Planet Pop というアルバムです。16曲が収録しています。今回は、ざわつく金曜日は、コンビニスイーツで1位以外を当てろということなので、2位から10位までの間を当てるというものですね。で、果たしてその順位は？16曲です。ですね。まあ、どの歌も名曲ですよね。このアルバム、やっと見つけまして、この前紹介してましたよね。はい。すごいですよね、これ。このアルバム、すごく良かったですね。懐かしく感じました、これ。はい、こちらですね。すごい。この方がアドさんなんでしたっけね。これアドさんですね。はい、そんな感じでしょうか。はい、新生伊藤チャンネル。はい、どんな感じになるのかって。推しが出てきました。ウエストランドの井口さん。あと、ダーリンズの小田さん。ダーリンズの小田さんは、既婚で、なんだっけ、ダリンズの小田さんの奥さんって一般の方だったかな。そうですね、一般の方でした。何の話しようかなと思ってましたね。ダリンズの小田さんの相方は松本凛さん、凛さんですね。現相方、旧相方じゃないですよ、現相方です。松本凛さん、ダリンズ小田さんの相方であります。はい、ダーリンズの小田さんって、あんまほとんど映らないから、あれ、なかなか映らないですね。ほとんど、テレビの顔といったら、まあ、バイキングの小峠さん、ハライチの澤部さん、ロッチ中岡さんなど、そう、ロッチの中岡さん、まあ、テレビの顔といったら小屋でしょう。まあ、などなどいますよね。ロッチの中岡さん。ちょっとやばいですね。なんでしょうね。これ強制的にストップしちゃうのはなぜでしょうか。本当に、なんでしょうかね。ここでちょっとハプニングが起きましたね。はい。そういうことでしょうね。これを、なんかね、やっとこれ探してましたよ、これ。16曲でユニバーサルミュージックですね。旧 EMI です。で、2000年6月リリース。え？はい。まあ、そんな感じでしょうか。これ、なかなか良かったと思います。で、これ終わったら聴こうかと思います。このアルバム、聴こうかなと思ってました。はい。これで終わりたいと思います。ありがとうございました。なるほど。